はい、お疲れ様でした。11月14日水曜日、前場の無料動画解説いきたいと思います。時刻は10時50分になろうとしているところです。いつも通りナイトセッション込みの冷やしチャートをご覧いただいております。今日は初めてご覧になる方もいますので、まずは冷やしで大雑把に流れを確認しておきます。これね、毎日聞いていらっしゃる方も何度でも確認してくださいね。まずは大きく下落をして、下落に対しての半値戻しをおおむね達成したということですね。で、大きく下げたここは、はっきり言って下げすぎですよ。下げすぎです。当サイトの突っ込み買いの基準を満たしてますから、目つぶって買いましょう。多分儲かりますよというところですね。あんまり外しませんね、これね。これで1200円の、要するにスイングトレードの幅が取れたってことですね。で、その間の細かい感はデートレで売り買いいくらでもありますけど、あくまでも今、冷やしのお話をしてますからね。で、そうなってくると、この動きっていうのはかなりダイナミックな買いだったんですね。で、この買いの流れが、どこまで続くかっていうと、はっきり言っておしめ作んないと上には行きませんよということです。一般的に言われるんだったら2番底ですよね。2番底を見に行くということで、まさにそういう展開になりました。だからスイングの冷やしの強気の買いというのは、こういったところでもっと行くんだろうな的なのは、できれば控えた方がいい。もちろん行く可能性もありますけど、適時確定をして、分割確定をしてね、リスクを軽減して、残りはトータルで負けなしのところにね、逆差し値を入れるとか、ちょっとの負けで済むところでちょっと冒険してみましょう、遊んでみましょうねというような局面だったんですね。はい。で、まさにその通りになりました。で、このですね、今度はこの下落に対しての半値押しですね。水準、あとは、この節目ですね。21,500円、ここまで下げた後に、はっきり言って下げすぎです。あとは2時間足とかでの値幅計算とかしていけば分かるんですが、ほぼ下げ止まるだろうというポイントだったんですね。そこで、昨日は当サイトの買いの定番が出て、300円、400円近く上昇しましたっけね、それで買いが取れたということになりますよね。だから、有料マニュアル買われた生徒さんにも言ってるんですけども、ちょっとここからはオーソドックス、なんて言うんだろうな、あまりダイナミックな値動きっていうのは予測しづらいですよね。まず間違いないでしょうって例えばここはもう下げすぎだから戻るでしょうと。で、半値戻し、その他の基準を達成したんで、これ無料動画でね、その日付遡っていただければかなり精度高く分析してますからね。一旦押すでしょって押しました。こっから先ですね。こっから先はちょっとね、難しくなるんですよね。というのは、これ2番底っていうのは、こうなる可能性もあるんですね。今日安値更新すれば。だから、あとは、厳密に言うと、2番底が確定するには、この高値を抜けてからになりますから、今日1本で抜けるか、何本かで抜けるか、いろいろありますけども、要するに、こういうパターンですね。ここで1番底で切り上がりましたっていうには、ですね、まず今日であれば、この高値を抜けていかなきゃいけない。今日ね、この程度のレンジ傾向で終わったら、明日のナイトセッション込みの冷やしで、ここを抜けていけば、切り上がって、めでたく、ここが一番底ですね、ということにはなりますよね。はい。ですから、今日、寄り付きもね、いきなりバーンと買いが入ったように、冷やしベースの売買をする大口であれば、当然ここは買ってきますよね。買ってきます。ただ、そうはさせじと戻り売りも入るんですよね。だから、ここから先はちょっとデリケートな展開にはなってきます。ただ、大きな流れとしては、やはりこの上昇に対してのですね、半値押しで、日柄を見ながら年末の株高もあり得る。ただ、いつも言ってるんですけど、ちょっと早いんですね。だから、この辺りでもたもたするとか、すると年末の株高と時間軸というかね、お日柄的にもちょうどよろしいかなっていう気はしますけども、これからいろんな材料とかも控えてますが、そこと見ながらですね、だから必ずしも上とは限らないということではありますけども、一応そんなチャート形状になりつつあります。あとはね、上値目処がどれくらいかっていうことに関してなんですけども、計算方法あるんですけども、できるだけ速やかに切り返してくれないと、ちょっと上値の見込みは甘くなるっていうことですけども、現時点でちょっとよく分かりませんね。はい、これが冷やしのチャートリーディングでした。ですから、あまりこういうね、いつも言ってるんですけども、こういう勢いがつき切ったところのね、高いところは買わないっていうね、こういう
スイングの買いですよ。これは5分足にしたって同じですけどね、こういうところはね。こういうところは買わないっていうことですね。浅い押し目とばかりに。で、それを覚悟で買ったんだったら、やっぱりね、ロスカットするなり、利食いを早くするなりしなきゃいけないと思いますよね。そのあたりはやっぱ十分注意をしてくださいということが言いたいですね。どうしても皆さん、勢いがつくでしょ。勢いがつくと、順張り思考が強いですから妄想的になってしまうんですよね。このままもっともチャートをどんどん頭の中で合成していってしまうんです。これはデイトレでも同じことなんですけどね。ですから当サイトはとにかくチャートパターンを重要視してますから、いろんなチャートパターンを毎回解説して、これが特徴的でこうですってね、ある程度覚えていくと、そんなにね、妄想チャートって生まれてこないんですよね。で時々、その妄想チャートに近いような値動きが発生するんですけど、それは取らなくていいよっていうことにしてるんですよね。はい。もちろん取れるに越したことはないんですけどね。はい。じゃあ、デイトレベースで、ちょっとこれから振り返ってみましょうか。はい、15分足ですね。まずは昨日のザラバですね。印象的なものは、ある程度売りに的を絞れている状態でしたから、寄り付き前のイメージチャートをご覧いただいても分かるように、これ、有料でも無料でもブログで公開してますからね、ぜひ活用してください。売りの支配下にありましたからね。売り取りたかったんですけど、ちょっとこう戻りを待ってね、いいとこ売りたいと思うと置いてかれちゃうんですね。で、こういったケースっていうのは非常に多いんですね。私ももう12年間サイトを運営してて、やというほどこういうね、ごめんなさい、ずれちゃいましたね。売りで取ろうと思ってうまく乗れなかったってケースはあるんですね。ただね、これはあまり気にしなくていいと思います。多少個人的な考えも入ってますけども、というのは、やっぱり、売りで取ろうと思うと、これ、本当気持ちいいんですよ。あっという間に。昨日、だから紙一重で乗れたんですけどね、あっという間に取れるんですよ。で、気持ちいいんですけども、そうするとね、今度どうなるかっていうと、安いところは反発あるっていうことは分かります。要するに、売りしか考えない目線になるとね、高いところはいつも売っておこうってなるんですね。それね、下落トレンドの時とかならいいですし、その高いところの特定能力が高ければいいんですけども、上昇トレンドになったら地利高ですから、そんな売りは全部切らされるどころか、浅い押し目買いでコツコツ利益を積み上げていくところが全部負けになりますから、そういう時のね、負けの吐き出しって結構大きいですよね。ですから、1年とか2年とかタームで見ていった時に、売りだけに特化するってちょっと危険なんですよね。でまたこういう昨日みたいなこの下げをね、無理して取ろう、とにかく乗ろうと思うとバーンとくるとパッと反応しちゃうんですね。要はだから昨日は飛びついてよかったんです。飛びついてよかったんですけども、戻りがあった時のことを考えてもうちょっといいとこを待ちましょうっていう姿勢だったんですけども、いや何でもかんでも飛びつくんだっていうことになると結構痛い目見るんですね。はっきり言って今よく動きますから、要はどこぞの高値とか分かりやすい高値抜けブレイクの売り買いで儲かりますけども、ちょっと値動きが悪くなってきたりするとちょっと注意が必要なんですよね。だからそういうところは無理をしなくていいということですね。で、売りはそうやってある程度読みと俊敏さっていうのが要求されてきますからね。で一方で買いはね、当サイト昨日定番が出たんですけど、動画解説をしたときに、まずは私 CFD でね、ちょっとスイング的な買い、ちょっと遊びがてら買ってみますということでね、実況中継になっちゃったんです。たまたまね。で、これ定番の開催がもうすぐ出ますから、その後、定番の開催が出た後に、その後、また確認して買うっていう2回チャンスがあるんですよ、大体ね。だから、どっちかで買えばいいってことなんですよね。だからそれだけ結構ね、買いっていうのはある程度待てるというかね、そういうメリットがありますから、で特にあとルールがねしっかりして確認事項を多くステップを踏めますから、売りと買いどちらがいいかって言ったら、買いから入って売りも取れたらラッキー、こんなスタンスで私はいいんじゃないかなと思いますよね。このね売りが取れなくて悔しがってるとね、大体次の判断ヘボしますよね。だってその後買った方が良かったんですから、そんな目線だったらこういうところのね、安いところのさらにもっと下がるだろうなんてこの陰線見て売っちゃったりなんかじゃ最悪になりますからね、あっという間に突き上げられちゃいますから注意をしてください。はい、ということで、昨日は当サイトの定番が出ました。これ200円、取れましたということですね。ですね、あとはですね、今日ですね、今日どうやって見ていくかっていうことなんですけども、難しいですよね。先ほどの冷やしの解説をした通り、2時間足の、イメージチャートをお見せしましょうか。
はい、こちらが有料の方も無料の方も分け隔てなく、寄り付き前にご覧になれる2時間足の分析チャート、イメージチャートと呼んでおります。くれぐれもね、必ずしもこのと要するにあくまでも寄り付きの前の時点での分析なんでね、あとはそのパターンとしてね、この今日両方とも A になっちゃってますけど、A と B というね、パターン2つある程度、要は寄り付き前のシナリオですよね。こういったものをイメージして、そこにさらにタイムフレームを落として、トリガーが重なってくると、トレードをするということですから、どうでしょう、自分の中である程度トレードスタイルとか5分足とかで持ってる方は、いつそれを引き出しから引っ張ってきていいか分かんないんだよねってね、騙しも多いしねっていう人なんかは、これ使うだけで相当トレードの収益上がってくるんじゃないでしょうかね。で逆に何も知らない方は大まかにこういうところを見て、その全体像をね、浮かび上がらしておくってことはとても大事だと思います。今日はだからこれ見て言えることはね、だからこのチャートを見て何を一番先にね考えなきゃいけないかっていうのは、どうやったら儲かるかじゃなくて、どんなヘマをやらかしたらいけないかって、やってはいけないこと、やらない方がいいことをまず第一に挙げるんですね。これ高いとこ買っちゃダメですよね。右下がりのこの青いトレンドラインとか、このブルーの上値抵抗体、これ毎日見ても分かりますけど、ブルーはこれ上値抵抗体ですからね。ですからこの高いところを買っていいはずがないんですよね。これ60分足とかだったらもう少しシャープなトレンドラインが引けますが、そこに見事に上抜けトライして失敗してますからね。だから高いところは飛びついちゃいけないってことが分かります。逆に言うとそこのスペースまでは短い分足で買いができるとかね。下も同じですよ。下もね。これもうちょっと細かい分足で解説すると、止まるところで止まるんで、ちょっと順張り的な売りはダメですと。戻りを売るならね、この後の中国次第でわからないという当サイトのこれ売りの定番も出てるんですけどね、そういう状況にはなってるんですね。ですから、こういうね、イメージチャートをまずは使うというね、いうことで、いつも同じ視点で見ていくということが大事じゃないでしょうかね。ある程度経験のある方だったら、なるほどなと思って相当活用できると思いますよ。逆にこれを見てもどうにもこうにもちょっとピンとこないという方は、おそらくトリガーに値するような具体的な売買ポイントがはっきりしてないんでしょうね。それもありますし、この相場観測法自体がちょっと馴染めない、という方が多いと思います。それはね、平均線をオンリーでねやってきてる方はちょっと難しいと思いますよね。平均線がやっぱり機能するときと機能しないときの狭間のところでやられてしまう、騙しにあってしまうことって多いと思いますから、平均線は機能するときはバンバン使う、機能しなくなったらあまり見ない。代わりにこういうレンジですね、サポートとレジスタンス、そしてトレンドラインを見ながらやっていく、こんな形でいいんじゃないかなと思いますけどね。はい、ですからちょっとやっぱり、上はね、難しかったという状況です。ただ値動きがいいですから、私はどうしたかというと、これ買いでもう100円取りましたからね。でこれ売りでも取れるんですけども、ちょっとチャート解説してる時間の最中だったんで、売りでもよかったですね。その場合はここで売りましょうという有料解説をね、リアルタイムでしてましたけどね。だから今は値動きがいいですから、しっかりとしたチャートリーディングとトリガーですね、これを持ってれば売りでも買いでもどっちでも取れますからね、デートレならねいいと思います。はい、ぜひね皆さん、このよく動く相場、何が何だかわからないではなくてね、だってもうどれだけ続いてるんですか。ちょっと冷やし見て終わりましょうね。はい、非常によく動く相場になって、この辺りからね、ここでよく動く相場ののろしが上がったというふうにちょっと今マーキングしましょうか。ここからとしましょうか。激動相場開始。いつからですか。10月の11日からですよ。ね、ですからもう1ヶ月近く激動相場が続いてるんです。まだこれ動く部類ですからね。で、この後もまだ続くと思いますよ。おそらく。で、これ年末ラリーで株高があるかないかちょっと分かりませんけども、あったとしたらまたそこから年末は年始はね波乱で、売りが出たりとか、年始はよく動きますからね。だから年末に向けてこれ動きがあったら、そのボラティリティ、値動きは年明けも踏襲すると思いますから、当分こういった相場が続くと思います。だからデートレをやっても儲かる、スイングをやっても儲かる、ね、小すくい回転売買をやっても儲かるという相場ですから、ぜひねこういう相場で、しっかりとね、現場で経験を積んでいきましょう。はい、それでは明日も良いトレードを。